どうも、キリス正解、まずです。おっしゃ、クラゲ。ユーラシア。タルタリア帝国。というわけでですね、今回まずラビの雑学シリーズでございます。というわけでですね、世界情勢に詳しいミスター関を呼んでいます。お願いします。おいしいです。あー、ミスター関、どっからヨーロッパだ。アジアすぎるだろ。今回の雑学シリーズは、海に生息するクシクラゲという有質動物。彼らは2つの生命体が融合して1つの生命体として生きることが最近発見され、世の中を驚かせているのね。というわけでですね、今回その融合生命体について触れていきたいと思います。2024年10月7日、イギリスエクセター大学と日本基礎生物学研究所らの研究チームが、科学誌カレントバイオロジーでクシクラゲという生物が驚くべき再生能力を持っていることを発表したのよ。クシクラゲは怪我を負った際、修復するだけでなく仲間の体と融合し、一つの生命体として存在するというのね。それ危機感持った方がいいよ。てめえが持ってやる。クシクラゲは海に生息する小さな生物で、名前の通り体にはクシのような細かいヒダが並んでるのね。ということは、その、ね、瀕死状態になった時に、うん、やばい助けてくれ、えいってやったら、なんとか融合して生き長いのに。そうそう、おお、いい、このインターディメンショナル絶対ならねえよ。またクシクラゲは名前にクラゲとついているけども、実はクラゲとは全く異なる生物で、海の中で静かに漂っている穏やかな生物なのね。そんなクシクラゲの融合現象はどのようなものなのか。通常、人間を含む生物が怪我をした場合、その傷を自ら治そうとするのね。しかしクシクラゲの場合、自らの傷を治すだけでなく、近くにいる他の仲間と体を一体化させ、その怪我を補うことができるのよ。ある日、研究者たちは通常より大きな個体を見つけ調査すると、その個体は2匹のクシクラゲが融合して一つの個体のように見えていることが分かったのよ。この発見により、研究チームはすぐに実験を行い、クシクラゲの融合現象を調べることになったのね。研究者たちは健康なクシクラゲを10組用意し、彼らを切り離してからお互いに近づける実験を行ったのよ。最初は2匹の間に少しの間隔があり、互いに触れないようにしていたけども、時間が経つと隙間は徐々に小さくなり、最終的には2匹が直接接触したのね。少しエロくね。恋愛ものだ。まずクシクラゲの体の外側にある表皮が融合し始め、表皮の融合が完了すると、次に神経系がつながり始めたのよ。その後、研究者たちはクシクラゲの筋肉がどのように動くかを注目し、筋肉の動きが同期していく様子を観察したのね。最初の30分では筋肉の収縮が 50% ほど同期し、2時間後にはほぼ同じ動きをするようになったのよ。また融合した個体を観察すると、互いの消化管がつながっていることも分かったのね。なんかもう一人の僕みたいなのが存在するってことですよ。まあまあ融合ですかね。タコもさ、なんか脳が9個あって、それぞれで意思決定してるから、なんかタコ自身で意見が割れるみたいなこともあるし。怖いね。そこで融合したクシクラゲの片側の個体の口から蛍光物質で色付けした餌を与えると、消化された消化物は融合した消化管を通ってもう片側の消化管へと移動し、最終的に餌を与えたのとは別側の肛門から糞が排出されたのよ。ではなぜクシクラゲはこのように融合することができるのか。その理由を解明するために、研究者たちはクシクラゲの体の仕組みを詳しく調べたところ、クシクラゲの神経系に特異性があることが判明したのね。通常、多くの生物は神経細胞同士がシナプスという接続ポイントで情報をやり取りしているのよ。しかしクシクラゲにはこのシナプスがなく、彼らの神経細胞は直接つながっているため、他の個体との神経系の統合が容易になっているのではないかと考えられたのね。またクシクラゲは自分の体と他の個体を区別するためのメカニズムを持っていない可能性が考えられたのよ。人間を含む多くの生物は移植手術の際に、これは自分の体ではないと判断することで拒絶反応が起こるけども、クシクラゲにはそのような仕組みがないため、他の個体と自然に融合することができる。何とは融合してんだけどね。汚ねえよ。そして一部の研究者は、この能力が進化によるものである可能性を示唆しており、クシクラゲが深海の過酷な環境で生き延びるため、怪我をした個体が他の個体と融合し力を合わせるという生存戦略を選んだのかもしれないのよ。しかし現時点では、この能力が本当に進化によるものなのか、それともただの物理的な現象に過ぎないのかは明らかになっていないのね。いい、今後人類はダニのエクソソームを人体に取り入れ、新たな人類へと進化していくのです。その人類というのが、このダニ。シナプスねえだろこれ。実際クシクラゲが自然界でこのような行動をとることは確認されておらず、実験室内で偶然に発見された現象に過ぎない可能性もまだ十分あるので。しかしクシクラゲのように異なる個体同士が自然に融合できる能力が人に応用できれば、新たな移植技術が開発されるかもしれないのよ。もしかするとこの研究を進めていけば、再生医療などの分野に新しい風が吹くかもしれないのね。やったの。
使えねえ。